君じゃ俺に勝てないよ。さっさと変わんなよ。スクナにさ、無意転転。なんだ、ピンピンしてるじゃん、七三術師。ごめん、あの時は触ろうと思って触ったんじゃなくて、勝手に右手が動いて。なんなんだあいつ、やたらと喋るし気味が悪い。だといいんだけど。大冒険の直前に風邪ひくとか、ガキかよ。おでんさん、船長、行くんだったら俺たちはいつか自分の船で行くよ。わー、船長あ、どうした小鳥。あ、お前もしかして折り紙。やめろ、やめてくれ小鳥。小鳥、お前は俺の可愛い妹だ。ああ、早くただの人になりて。朝飯まだ食ってないから、競泳はもうやめた。いいぜ、やってみろよ。本気を出します。風創生魔法、疾風の白鷹、宝物殿に先に行くのか。俺たち金色の夜明けだ。初詣というやつか。俺はたまたま通りかかっただけだがな、神なんざこの世にいやしない。ん、え、はじめましてだな。この家に女性がいてもいなくてもお前には関係ない。どんな決定が下っても何もできないんだ。元に戻る時間ってまばらなんだ。アキトと二人で何か企んでないだろうね。決まってるだろ、禁忌目録だよ。こうやってアリスと出かけられるのも今だけかもしれないよ。これ氷だ。あったあったよ氷。いや、これを届けに来ただけで。何をした、俺がお前に何をしたと言うんだ。大体料理なんて男がするもんじゃない。全てお前らがやればいいさ。話して面白いことでもないし、先輩らが関わるようなことじゃないっす。チャンピオンじゃねえだろ、どういうつもりだよジジイ。ごめん、俺芸能人わかんねえ。いけそうなやつなら誰でもいいんだよな。ニコニコしてて愛想いいのが好きなんだよな、可愛い感じの。ああそう、じゃあもらっとく。